どうもこんにちは、エリナでございます。今日はですね、11月21日 EV の日に発売されたポケモンの EV の一番くじやってきたんで、当たったものをご紹介したいと思います。ちなみに私が引きに行ったのは11月22日の夕方、2日目の夕方になります。アニメイトでやってまいりました。まあね、ポイント貯まるしと思ってアニメイトで行ってきました。回数で言うと5回ぐらいにしとこうかなと思ってたんですけど、いざレジに行ってこれやりますって言ってくじの数を見て、これは残りやらなあかんなって思ってしまったんで、12回やってまいりましたそう、だから私がくじを空にいたしました。で、まあ当たったものがですね、はい、まずこちら G 賞のカラーメタルチャームでございます。これが2、3、4、5、5個です。で、F 賞のアートハンドタオルが1、2、3、4でございます。 E 賞が2つと D 賞のアートブランケットが1つでございました。というわけでね、下の賞から開けていこうかなと思います。ちなみに私、ブイズではグレイシアが一番好きなんですけども、剣盾をやるまでは知らなかったんですよ。ああ、なんかブイズ最近増えてんなぐらいにしか思ってなくって。ね、開口してみると、うひょー、この子かわいいってなったんで、パーティーメンバーにいらっしゃいます。じゃあまず1個目こちら。はい、ドン。あ、ニンフィアちゃんかな？はい、フェアリータイプのニーフィアちゃんが当たりました。かわいいね。私この子はまだ育ててないな。いや、いかにもかわいいって感じの子なんで、そのうち懐かせてやろうと思います。じゃあ2つ目いきます。せーの、ドン。グレイシアちゃん、いらっしゃいました。いらっしゃいませ。いや、マジかわいい。マジかわいいな。うちの子は男の子なんですよね。グレイシアくんなんですよね。清楚な感じがいいよね。この G 賞はランダムだからわかんないんですよね。他の賞は選べたりもするんですけど。じゃあ3つ目、せーの。はい。あ、元祖。えっぽい。あ、うわ、様ですね。キャワやん。一人だけ帽子なんか被っちゃってね。じゃあ4つ目いきます。せーの。はい。あ、ブラッキーさんじゃないですか。はい、ブラッキーさんですね。かわいい。私、ルビーサファイアまではやってたんで、昔。その時に多分ブラッキーとエイフィーが登場したと思うんですけど、どっち派かというと、ブラッキー派でした。はい。っていうのもゲームするのが夜やったからっていうのもあるんやけどね。じゃあ G 賞最後、せーの。はい。あ、シャワーズや。かわいい。いいね。おー、すごい。ダブリなしや。やっと。はい。というわけで、こんな感じの、ちょっと見にくいですが、こんな感じのメンツでございました。で、E 賞のこのお絵かきプレートは選べるんで、全5種なんですけど、私が引いた時残ってたのはもう同じ柄しかなかったんですよ。なんでやろう？これグレイシアとニンフィアちゃんや、ニンフィアちゃうわ。リーフィア？緑の草の子。のプレートなんですけど、なんやろ、この2匹って言うほど他に比べると人気はしたのかな。可愛いのに。ま、
グレイシアちゃんは私のものってことですね。サイズは手のひらちょっと隠れるぐらいですかね。はい、かわいいな。で、次のこのハンドタオルなんですけど、全5種あって残ってたのがこの2種だけでした。だからこの2種が2枚ずつあります。かわいいわ。いいね。あ、嬉しい組み合わせが残ってるわ、どっちも。うん、結構どの柄も可愛かったんで、どれが着ても嬉しかったんですけど、可愛いなぁ。なんかちょっと普通のタオル、こういうくじで出るタオルよりかは大きいような気がする。気のせいかな。グレイシアちゃんでお手手ふきふきさせていただきます。自案すぎる。はい、で次ラストやね。アートブランケット、いや、これ当たるのめっちゃ嬉しい。めっちゃ可愛いんよ。開けてみよう。あ、いい。いいよ、これ。こんな感じです。見えてた？見えてた。なんか、しっかりしてるよ、生地も。1枚じゃなくて2枚布があるって感じやけど。ほら。いいね。うわぁ、これめっちゃいいな。かわいい。私の家がもう大豪邸やったら、これもうポスター代わりに壁に貼るけどね。膝なんかにかけとらんと。それぐらいめっちゃいいと思う。うん。まあ、私の家はワンルームの寂しい寒い寒い部屋なんで、膝を温めてもらおうかなと思います。で、まあ私12回引いてくじ全部なくならせてきたんで、こいつがゲットしたよ。いやー、めっちゃ可愛くない？ラストワンショーです。いたずら EV ぬいぐるみって書いてる。この絵の具をブチュって出して自分にも飛んじゃったみたいな、あーもうこいつってなる感じですね。何よりね、これね、耳に針金入ってるんよ。ここにね。だから耳立たせてあげれるっていう。すごいわ、これ。考えた人すごい。しかもめっちゃ顔可愛くない？びっくりした。ええやないの。うわぁ。絵の具が私とイーブイを妨げるけど。よろしくね、イーブイ。えっぽい。かわいい。どんどんぬいぐるみが増えていくよ、アラさんのお部屋に。最近ね、ポケセン行って目が合っちゃったので、エレズンをお迎えしてしまったので、マジでぬいぐるみだらけになってきました。癒し。ぬいぐるみ集める人の気持ちがやっと分かってきた。癒されるね、これ、マジ。はい、というわけで今回は EV の一番くじの購入品を紹介させていただきました。いやー、私初めて、人生で初めてラストワン賞をもらいました。結構嬉しいものですね、これ。めでる。 EV のくじはアニメイトとかツタヤとか本屋さん、あとヨドバシとかでも販売してるみたいなんで、もしお近くに店舗があったり在庫もあったりしたら、運試しでもいいので引いてみてはいかがでしょうか。可愛いです。癒しをいただけます。うん、というわけで今日もご視聴ありがとうございました。またどこかでお会いしましょう。バイバーイ。